日清坊って要するにいろいろやってるの。私 CM 出てるし調べたの。あんまり分かってないな、深田恭子。犬は関係ないの。それ言わないで。なんで犬なんだろう。今必要な会社、日清坊。日清坊、名前は知ってるけど。ちょっと棒が弱いですね。棒だけもらえますか？はい、日清坊。もう一つ。坊。よかったと思います。今必要な会社、日清坊。日清坊って何をやってる会社かあんまり知られてないんだよな。でも名前は結構知ってるわよ。あ、深田恭子さん、ありがとうございます。今必要な会社。そこどこですか？日清坊。多謝收睇，今日嘅日本廣告片段圖片同視頻 AI 生成提示，可以係下面描述揾到。想獲取所有提示，訂閱我哋頻道，喺下面留言 prompt 啦。